ロシア軍兵士、人的被害28万人超えか、ウクライナ軍の無人戦闘車。ロシア軍兵士、人的被害が、10月3日、ウクライナ側の発表で、約279,440人、360人となりました。本日までのロシア軍の損害は、動画の最後に掲載してございます。このままの数字で進みますと、ここ2日から3日で、28万人を超えるものと予想されます。侵攻直後は、ロシア軍の戦車の被害が多かったのですが、ウクライナ軍の反転攻勢が始まると、大砲など、守りに転じた、ロシア軍の装備品が、連日破壊されています。空からのウクライナ軍ドローンの活躍が報道されていますが、今回、地上のドローンとも言える、無人戦闘車の映像が公開されました。四輪駆動車ですが、昔の米軍のガマゴートのように、車体が前後で分かれて動くようになっていて、かなりの悪路でも走破できそうです。この戦争に、ウクライナ軍が勝利して、一日も早く平和な日々が訪れることをお祈りいたします。また、ウクライナ軍が勝利した暁には、日本に北方四島が返還されることを希望します。本日までのロシア軍の損害、人員、約279,440人、360人、戦車、4732台、15ユニット、装甲戦闘車両、9008台、8ユニット、砲兵システム、6565機、40ユニット、MLRS801機、0ユニット、防空システム、540機、0ユニット、航空機、315機、0ユニット、ヘリコプター、316機、0ユニット、運用、及び戦術レベルの、UAV、5080機、20、巡航ミサイル、1529機、0。